なんですか。なんですかっていうか、まあ髪を染められるということで。そうですね。はいはいはい。まあ本音を言うと、染めたくはないんですけど、まあ、これどういうことかと言いますと、ちょっと原点回帰ということで、今登録者が90万人突破しまして、おめでとうございます。そこから100万人行くまでちょっと髪を染めようかなと。はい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 。なんか昔その髪染めるのが流行ってたじゃないですか、 YouTuber って目立つために、目立つ必要もあるわけじゃないですか、僕らの職業って。だから染めるわけじゃないですか、特徴付けとして、でもそれやってないわけですよ、避けてきたんですよ。もう一番最初やってたんですよ、大事だなと思って、そういうの持って。だからここに来てやっぱ髪を染めて目立って知名度上げていこうじゃないかと。ああ、いい。100万人いくまでできることやっていこうかなって。モテたいとかは、はい、モテたいとかは、ああよくばちょっと買ってきたらこのハイブリーチなんですけど、俺金色っすよ。かつ全部金にしたらさ、それこそありきたりじゃないですか。一番特徴のある、誰もやってないの何かなと思ったら、一部分だけを金にするってことですか。この辺だけを金にしよう。画像があるんですよ、これがね、10代目タック TV を募集した時に送ってくださった画像なんですけど、はいはいはい。それを見てね、あ、いいなこの髪型と思ってたんです。三つ男さんっていう方、三つ男さん、今ちょっと名前変わってたらあれですけど、三つ男さんっていうことだったらこれっすね、はい、前髪全部いっちゃったらダメです。これ途中なんですよ、本当全体の10分の1ぐらいを金にするそれ可能ですかおそらくこういうのは本当は床屋でしないといけないですよ、美容院とかで。時間かかると思うんですよ。それだったら家でできて、僕器用なんで家でできて1時間もかからない。失敗したら一応黒髪一応買ったやん一応買ったやん即情けないなまあいけるでしょう。なんかいっぱいあるな、とりあえず駅を作るか。こういうさ、奇抜な色って染められるのって若いうちだけじゃないですか。やられとるやんやられとるって、 なんやそれ、なん特殊やな。あ、水飲む。ちょっとパウダー入った、入っちゃいかん。パウダー吐き出すんやけどね。水飲んで追い込むんや自分を。閉めると爆発しちゃうんですけど、ね、本当。あ、そうなんや、はい、これこうして、ゴミ箱の中とかに夏場置いとくじゃないですか。うん、これとか、これですね、はい、あ、それも、それど、どんな感じで、ちょっと残した状態で蓋閉めて入れとくじゃないですか。何、うん、それ腹立つな。え、これとかどうなんすか。これじゃあ夏場置いといたりして、これも夏場、うん、使ってちょっと残して蓋閉めて、ここ置いとったらゴミ箱の中とかで、うん、何それこういったバイクバー、おー、やめろやめろ、あー、爆発する爆発する、あ、なんそれそんな振る、結構いっとった方がいいんじゃないかなっていう。あー、まあまあ、念には念をね。おー、いい、あ、いろんなバリエーションあるやん、振り方も、うん、あ、はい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 、お酒作るときはそうそう、こちらです。 あ、いいね、よし、どうですか。知らんけど、まあ、いいんじゃないでしょうか。いいかな。じゃあちょっと行ってきますよ僕は。はい、これ怖いな。でもまあでもみんな楽しみと思うよ。ミスれませんからね、これ。だからこう染めてついた状態で別のとこつかないようにしないといけないんで、こうベタンってなったりと一回洗い流さないといけないんで、一発で決めたいように。行きますか一緒に。じゃあちょっと行きますか。ちょっとドキドキしてきましたね。でもね、俺一応考えがあるんです。はい、はい、秘策が一応用意してますよ。ちょっと形つけていこう最初にね。こう、こうですよ、ここ、ここですよ、ポイントとして。いや、ここはおかしくない？ちょっと待って、もうちょっとサイドから入った方がいいやろ。自分を信じろ。こうっすよ、こうじゃないですかね。そこを攻めると、はい。じゃあ行きます。行きます。弱気、ちょっと、どうした？そうそう、やります、やります、やります、やるやるよね。はい、つけた、はい、つけた、はい、こう、こう、はい、いけてる？これめちゃくちゃ怖いんですけど、もうちょいつけたっかいな、根元にしっかりとね。集中、集中、持ち上げました。勉強してこなかったコナン君やばいやばい、ほら、なんかおかしくなってきた。根元もしっかりいかないと。うわ、後ろが倒れてるやん。
ほらやばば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 ばあーあーもうオッケーオッケーオッケー、いい感じいい感じ、ほらいい感じじゃないですか。アホなよな、なんかごめんな、なんかいやアホに見えてくるんよ。はい、オッケーです、これでいったで、例の秘密兵器や、ここがアルミホイル、こうして、うん、ほら、おーいいね、ほら倒れない。はい。はい。ちょっとこっちお願いします。アホやな。アホやな。貧乏宇宙人や。もう一回見て。貧乏宇宙人や。いいんじゃないですか、もうこれ。はい。で、お前大丈夫かこれ。大丈夫です、大丈夫です。ほんまか？はい、大丈夫です。絶対に大丈夫です。理論上は成功です。時間、はい、20分から30分置いて完成といたしましょう。沙織さん嫌な予感してます。沙織さんこれ違うくない？これね、うん、しくってます。まずくないこれこの辺もまずいことになりました。ちょっと洗い流してみようか。ちょっとやってもさ、沢村さん、沢村さん、沢村さん、でもでもでもちょっと待ってよ、これ染めてるところは覆ってるよこれ、ほらちょっと待ってますよ。おもももももも場所合ってるんで、大きさもバッチリなんで、はい、またこれに上塗りして、上塗りいきます。じゃあ上塗りいきます。もうなんかちょっとどうでもなってきたんで素手でいきますあ、ここでしょっていう、ほら、あ、ちょっと待ってね、調子乗ったねちょっと調子乗った、あ、ちょっと、あーす、あーぶねー、白い液体頭についてあーすはいかんぜお前。しかもお前チンフェって言われとるからね。そらさん来ましたね。確実かしら。いや、結構いいんじゃない。これ写真通りでしょ。こっからですから。うん。あんまり見ないでくれ。やばい。あ、でも。ほら。うん。どう？もう一回これ。はい、というわけで、はい、3回目です。まあこれで完成です。いきます。3度目の正直。もう後まで入れません。うん、めちゃくちゃダサい。いいんじゃないですか。どうですかこれは。はい、どうなんですかこれは。ちょっと元画像と比べますか。はいはい、色が抜けてないですね。斧刺さってるやん。皆さんちょっとね、さっきの色が落ち着いてきたらどうもオレンジだったんですよ。はいはいはい、オレンジってもう色じゃないですか。トガワの哲也さんと同じだなと思って、バズいと思って皮膚剥がれる勢いで4回目のブリーチしました。4回目のブリーチしたんですよね。そしたらこんな感じの色、はい、あ、でも僕はこっちの方が好きっすね。色がはっきりしてるんで。あ、でも満足ですか。いや、失敗ですよけど。あ、でも全然さっきよりはいいっす、オレンジよりは。満足感はね、うん、ほらオレンジよりは荒いです。すんごいんだ、すんごいんだ、こうやって見ると。でもこっちのこのぐらいの方がいいと思いますよ。はいはいはい、パーカーが合うね。あ、そう、着替えたんですよね、さっき。あれインスタの広告で出てるパーカーですね。はいはいはい、これ3000円ぐらいですか。あ、そうなんですか。3000円ですね。アマゾンで買いました。で、M サイズです。もういいです。パーカー情報なので、お揃いにしたい女子は S を買うてください。 S これでもう大きかったんで OK です。もう M だと、もう A はもう S と M でちょっと違うこともできるし。
色もまだあるよ。あ、オレンジと黒あるわ。絶対そっちやったよ、きっと。そっちやったな。絶対そっちやったな。絶対そっちでしたね。はいはいはい、いや、まあまあ、今回はこれでいきます。わかりました。いいっす、全然。あ、じゃあ、もう染め直さない。いや、もう一回行くかも。